アーロニーロ・アルルエリ。第一期エスパーダの生き残りも最後は無残なものだったな。そしてやはり爪が甘い。甘いのだ。誰も彼も生きてはいまい。死んだはずだ。だが首をもぎ取るより他に死を確認する術などありはしない。案ずるなアーロニーロ。君の不始末は私が拭っておく。もはやあなたに名を名乗れぬのが残念だが、それも定め。行くのだ死神。その羽織隊長格とお見受けする。私は第7のエスパーダ、セプティマエスパーダ・ゾマリ・ルルー。さあ名乗りなさい侵入者。答えるまでもない。我らの正体は一つ。ケイラの敵だ。なるほど。私も一つ問いたい。あれと戦ったのはケイか。私ではない。だがとどめはこれから私が指すところだ。そうか。どうしました？かかってこないのですか侵入者。断っておきますが、そこに倒れている死神を助けようというのなら無駄なことです。やめておきなさい。ゲセヌナ。無駄とはどういう意味だ？こういう意味です。こういう意味です。さすが隊長格だけのことはあってその速さは秀逸。そして反応も見事です。ただしあくまでも死神のレベルでという話ではありますが。どういうことだそれは。ヘメロス・ソニード。私のソニードはエスパーダ中最速でして、それに少しばかりステップを加えて仕上げた疑似的な分身のようなもの。まあ手品の類のお遊びです。手品とは相手を驚かせるためのものですから、目で追えず驚いたからといってそう恥じることはありませんよ。そうか。だが貴様は恥じるべきだ。私の前で早々に手の内を明かしたことをな。残念。ヘメロス・ソニードは2体までではありませんよ。そうだろうな。波動の4白雷。ヘメロス・ソニードの分身数は最大5体です。さようなら名も知らぬ隊長よ。あなたの敗因は自ら名も語らぬそのおごりだ。隠密方法司法の3うつせみ。奴に習った術など使いたくはなかったのだがな。なんだと？おごっているのは貴様だエスパーだ。だが案ずるな。
貴様が敗北するのはそのおごりのためではない。ただ純粋に格の差だ。寒い。もっと厚着してくればよかった。それにしてもひどいな、朽木隊長。着いた途端消えちゃうんだもん。僕ちゃんと出発前に春歩使えないんでって言ったのに。いたたた。あれ、どっちに向かえばいいんだろう。おごっている私が。なぜそう思うのです？あなたは敵だが隊長格だ。私はあなたを自分と同格と考え、そのように振る舞っているつもりです。おごりなどない。アランカルが自らをこの私と同格に考える。それ自体がすでにおごりだと言っている。なるほど。どうやら傲岸不尊があなたの性分のようだ。いいでしょう。ならばあなたのその不尊、その身の内まですりつぶして差し上げましょう。静まれ。どうしました？攻撃を放つと直感したのに何も起こっていない。それが解せないと言いたげだ。残念。怒っていますよ、すでに。その左足は私のものになりました。なんだこれは。全てのものには支配権があります。部下は上官の支配下にあり、民衆は王の支配下にあり、雲は風の支配下にあり、月光は太陽の支配下にある。我がブルヘリアの能力は、その目で見つめた者の支配権を奪う能力。私はこの力をアモールと呼んでいます。また消せないと言いたげだ。登場しますよ。知恵が浅いと消せないことが多くておつらいでしょう。消せなくてもその身で味わえばわかる。さあ、左足をこちらへ。抵抗は無意味です。あなたの支配は左足へは届かない。さあ、もう一歩。おう、とっさに左足の筋肉と剣を切りましたか。確かにそれでは動かせない。即断即行素晴らしい。それではこちらではいかがでしょう。片足でもそこまで動けますか。さすがは隊長。感服の至りです。貴様。ああ、いた。
よかった。やっと追いついた。置いてくなんてひどいですよ、朽木隊長。僕瞬歩できないって言ったじゃないですか。足も速くないし、知らない場所で心細いし、建物の中は凍ってて寒いし、お腹も空いたし、道もわかんなくて僕は危うく迷子になるところ。あああ、朽木隊長、足大怪我してるじゃないですか。ああ、こっちにはルキアさん。ルキアさん。また随分と騒がしいのが来ましたね。山田花太郎、あ、はい。下がっていろ。そうですよね。すぐ下がります。邪魔ですよね。もう一度言う。下がっていろ。今の私にはお前を巻き込まずに戦う保証はできぬ。合計千本桜影吉、千本桜影吉、奥の刃、その全てで休憩に敵を覆い、全方位から惨殺する。刃の喉に飲まれて消える。しぶといな。爆道の81ダンク。なんだそれは。89番以下の波動を完全防御する防壁だ。陸上航路でルキアの動きを止められたことから貴様の能力は軌道に類するものと判断した。間違ってはいなかったらしいな。くそー！私の愛を撃てろ！撃てろ！撃てろ！焦燥が視野を狭めたな。エスパーダ最速の名が鳴く。慈悲を。なんだその目は。許さぬというのか、切るというのか、私を裁くというのか。それが大声だということがまだわからんか。お前たちは考えたことがあるか。当たり前のように切られて消滅していく者の虚しさを考えたことはあるか。貴様らが我々フォローを当たり前のように切り倒すことの意味を。お前たち死神は我らを切る、それが当然であるかのように。貴様らは神にでもなったつもりだ。一体誰の許しを得て我らフォローを切っているのだ。我らが人間を食らうからだ。
確かに我らは人間を食らう。ならばその人間を守る権利は誰に与えられている？貴様らは誰かにそれを与えられている？いいな。貴様らは誰にも何も与えられてなどいない。貴様らが我らを悪と断じ切り捨てるのは自らの手に正義があるとただ思い上がってるからに過ぎない。その傲慢さで、その思い上がった顔で貴様らは私がいつ死神として貴様を切ると言った。私が貴様を切るのはただ貴様が私の誇りに刃を向けたからだ。万歳！万歳！万歳！大前様！大前様！万歳！終わったぞ。出てこい。虎鉄イサネ、卯の花隊長の命か。はい。山田七崎不詳の冷圧を察し、朽木隊長のもとへ向かうようにと。そうか。頼む。